列車特番4月11日アップデート情報ということで、はい、ありがとうございました。本日は2人なんですけれども、はい、どうも、サオでございます。列車上のゴリさんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ということでですね、本日はついにあのコラボ情報がご紹介できるということで、はい、ついに来ました。はい、ブレイブルーセントラルフィクションとのコラボ情報です。素晴らしい、やったー。はい、ついに来ました。いいですね。それでは本日も最新情報をお届けしていきたいと思います。それでは今回コラボとして登場するキャラクターの方をご紹介していきたいと思うのですが、まあ、いつも通りですね、こちら現在開発中の内容になりますので、実装時に内容変更になる可能性がございます。ご了承ください、はい、じゃあ早速まずはこちらノエルです。ノエル来ました。素晴らしい、はい、しかも動くんですよ。はい、そうですね、動くのいろいろ、いろんなところが動いてます。 2D で動いてるのはかなり新鮮で、はい、こう銃がね、こう行くんですよ。細かい動きもね、はい、ちょっとこだわって作っていきます。いや、素晴らしいです、はい、はい、それでですね、ノエルですね、水属性の攻撃型になっております、うん、今回スキルの方も紹介していきます。はい、はい、でノーマルスキルなんですけれども、対象にダメージを与え、自身にスキルゲージチャージ速度上昇、そしてスライドスキルですね、火属性の敵優先で2連打の攻撃を与え、さらに防御無視ダメージ、うん、そして自身が時間系バフ中の場合、追加ダメージを与えるという形になっております、はい、そしてドライブスキルですね、すべての敵にダメージを与え、ランダムで1体に追加ダメージ、うん、そしてリーダーバフなのですが、水属性の味方のスキルゲージチャージ量の増加、そしてレビューランブル時であれば自身のスキルゲージチャージ量がさらに増加するということになっておりまして、まあ、非常に徹底的に速さを重視したキャラクターになってますね。はい、はい、そうなんですよ、はい、速攻イメージした、はい、キャラクターになってまして、はい、リーダーバフとかあと、うん、ノーマルスキルを、まあ、ご使用していくことで、はい、特にその自分の能力だけでとにかく攻撃スピードを上げていくっていう、こういうのがすごく特徴的かなと思います。そうですね、プラスアルファでスライドスキルですね、はい、時間系バフ中に追加ダメージ増えるんで、はい、すごいですね。はい、それもいいと思います。はい、では続きまして、こちら、はい、誠です。誠、すげえ、手回ってますね、これ。いいですよね。ぐるぐるぐるってなってますね。でもこのモフモフ感もたまらないですね。前もそうなんですけど、後ろもいいですね。はい。はい、はい、こちらの誠なのですが、水属性の回復型になってます。はい、スキル見ていきましょう。はい、で、ノーマルスキルがですね、対象にダメージを与え、回復負荷中の味方の回復負荷デバフを確率で解除します。うん、はい、そして、スライドスキルですね、対象にダメージを与え、残り HP が最も少ない味方を優先して3体を持続回復。そして持続ダメージデバフ中なら追加で持続回復を付与してしまう、うん、そしてドライブスキルですね、ランダムで2体にダメージを与え、残り HP が最も少ない味方を優先して3体の HP を持続回復し、はい、そして持続回復量が上昇する、うん、そしてリーダーバフです。水属性の味方の持続回復量を上昇、そしてデビルランブルではスキルクールタイムが減少します。まずはノーマルスキルの回復負荷デバフ解除が地味にいい働きをすると思ってます。そうですね、はい、あとは持続ダメージデバフ中に味方をさらに追加で回復できるというのもあって、はい、まあ、これは疑似的にですけども、うん、中毒とか、出血対策になるかもしれませんね、はい、ダメージをどうにかできると、うん、はい、あとはそのドライブで、はい、持続回復量を上昇させながら、はい、さらに味方に持続回復を付与できるという、そうですね、なんかこうセットになっているというところもいいのかなと、はい、なのでチームに入れておけば、まあ、こう安心感がね、またその上がってくるのかなという、はいはい、まあ、あとは回復だけじゃなくて、はい、地味にダメージを与えながら回復してくれるってところもいい点であるかなと思ってます。はい、はい、それでは続きまして、はい、こちら9になります。9だ、ほんまだ、はい、火がブワーって上がりますね、これね、超かっこいいですね。なんかこう、ちょっとボス感がある感じのデザインで、はい、ありますね、もう強敵って感じしますね。はい、はい、そんな9はですね、火属性の妨害型になっております、はい、スキル見ていきましょう。ノーマルスキルですね、対象にダメージを与え、スキルゲージチャージ量の減少、そしてスライドスキルがですね、妨害型を優先して2体にダメージを与え、確率でスキルゲージの初期化、そして回復負荷を付与してしまう、うん、そしてドライブスキルですね、デバフ中の敵を優先して3体にダメージを与え、デバフ爆発、
そしてさらに火傷付与です。そして最後リーダーバフですね、妨害型の敵のスキルゲージチャージ量減少、そしてデビルランブルでは敵全体のスキルゲージチャージ量を減少追加すると、素晴らしい効果になっております。はい、まあ、先ほどのお二人とは相対する性能というか、そうですね、はい、でスキルゲージ初期化がねやっぱり恐ろしい、使ったら強いけど使われたら恐ろしいと、はい、でしかもあのドライブスキルに火傷ついているというお得セットになっております。火傷は結構、はい、珍しい、はい、まあ、効果になってるのかなと思いますよね。はい、で、あとはデバフ爆発した時に、はい、まあ、基本的にはデバフ爆発は、はい、ダメージを与える代わりにデバフがこう、はい、削除されるっていう効果なんですけども、はい、ナインはそのデバフ爆発した後に、はい、新たにその火傷というデバフを付与してくれるっていうのが、はい、まあ、ここは一つの特徴かなと、ね、はい、この流れがちょっと珍しいんですよね。うん、はい、というわけでございましたと思いきや、このキャラなんでしょうか、なんか、はい、あれイレギュラーなキャラがいますね。なんと今回は4体目、はい、あ、そういうことですか。思いきや実はこれまでなんですけども、はいはい、あのノエル専用のコスチュームを実装、はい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 、実装しまして、はい、あのブレイブルーのキャラクターでミュートエルブっていうのが、はい、はい、いるんですけども、こちらをコスチュームの形で、はい、なるほど、今回実装しました。そういうふうにやったんですね。はい、お尻すごいですね。いいですね。デザインをなるべく忠実にこう再現するというところで、ここは特に何回かやり取りを繰り返し、細かい、すごいな、はい、動くな。はい、今回このコスチュームの、ミュートエルブ入手方法ですけども、はい、この流れは、ブレイブルーセントラルフィクションコラボ、はい、記念しましてナラティブダンジョンを実装する。なるほど、はい、わかりました。これはですねナラティブコレクションですね。その通りです。はい、まあ、いつもお約束な感じはしますけども、嬉しいですね、はい、すごいすごいですね、やったやった、最近大盤振る舞いですね。はい、加えまして、はい、まあコスチュームは基本的にそのキャラクターがいないと着せられないじゃないですか。やばいぞこれは、はい、素晴らしい、でも素晴らしい、わかりました、わかんないですけど、わかりました、わかったかもしれないですけど、はい、お願いします。はい、星5ノエルがナラティブダンジョンでゲットできます。はい、なるほど、ありがとうございます、素晴らしい。はい、なのでぜひ皆さんこちらチャレンジしていただいて、はい、あの両方ともゲットしていただいて、はい、セットで入手できちゃうと、はい、もうノエルもミュートエルも両方楽しめるという形で、はいはい、さらに、はい、ブレイブルーセントラルフィクションの、今回限定コラボストーリーも、はい、なるほど、はい、ナラティブダンジョンで楽しめます。ついてるんですね。はい、はい、あとはですね、ノエル、はい、マコト、ナインをモチーフにした、はい、星5装備アイテムも、こちらすごいな、はい、実装しておりますので、はい、結構いろんなところが、ね、はい、てんこ盛りになってますね。ナラティブやるだけでめちゃくちゃ楽しめますね。はい、なのでこちらぜひ、はい、アップデートを楽しみにしていただければと思います。はい、ありがとうございます。はい、本当に本当に本日の先行情報は、はい、内容は以上になります。はい、あの久しぶりのコラボはね、やっぱいいですね、熱いですね。そうですよね、はい、あとですね、さらに最後に一つだけ、はい、また来るんですね、はい、嬉しいやつ、あの今回無料10連召喚をお、はい、おやりますので、はい、なんとその中にはコラボキャラクターももちろんラインナップで含まれております。やばいですね、ダレリツクセリですね。はい、はい、これで本当に最後です、はいはい、なるほど、なのでこちら楽しみにぜひお待ちください。はい、はい、それでは今回の特番は以上になります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。